久しぶりの焚き火です。ご飯炊いてます。今日の食材、牛肉のみすじステーキ、とうもろこしカンカン娘、うちで採れたズッキーニ、ナス、焼きナスにしたいと思います。できました。今日のメニューは牛みすじのステーキ、ズッキーニ、おこげのご飯、とうもろこしカンカン娘焦げちゃった、焼きナス、生姜醤油をかけていただきます。で、たっぷりサラダ、以上です。食べます。いただきます。